3月18日朝6時15分、気温2度、気温はまだ2度です。風は、西風4メーターぐらい入ってます。いい感じです。よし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 。よいしょ。へいへいへい。はい。さあ、どんななんだい。よいしょよいしょよいしょ。こりゃいい風だね。さあ、イモリ入れ受け偵察。はい、イモリ池、結構水が多いです。通ってません。よいしょ。日の出です。もう日が出ちゃってんのか。よいしょ。今は6時25分、テイクは6時20分ぐらいですね。よいしょ。上空は結構風が強いです。今何時？もうすぐ6時50分。よいしょ。この辺は南が強いのかね。よいしょ。さあ、スリーポイントに挑戦しますか。中段から上段から出ていくかどうかが問題なんだな。はい。
手向かいます。はいはいはい。よし、こっから出て次は上段か。よいしょよいしょ。ほいほいほい。あら、上段草ぼうぼうだね。へい。シュッシュッ。よいしょよいしょよいしょ。よっかせ。あれ、上段全然風入ってねえな。ちょっとこれ南風ぶりっぽいよ。よいしょ。さあ上段に帰れるのか。全然風なんだよこれ。よいしょ。よし、もらった。上段山頂帰り咲き。よいしょ。はいはいはい。いいね。ほいほいほい。よいしょ。はい、行きますよ。今何時？まだ7時。
こうかな。リング見えました。ちょっと北かぶりかな、この辺は。よいしょ。あら、ちょっと足りませんでした。なんかの影なんで、飛行機雲の影だと思う。影がね、ちょうど太陽の位置とこうぴったりこうまっすぐになっちゃってんだね。そうはさせるか。さあ、あ、いいなあ、小笠原くん。よし。おい、行ってきます。あらー、なんだこれ。行くよー。よいしょー。いやー、久々。春っぽい風だね、これ。全然なんか結構力あるよ。あとサーマルも結構いい感じで出てます。コマさんの交流が来そうだ。怖い。来なかった。黒岳遠い。いやー、黒岳遠いね、今日は。いやー、やっと黒岳。さあ、トップランできるうちに帰るか。ヒューンと。
のね、上はすげえよ。ずっと一桁で、黒岳遠い遠い。南はね、結構強いね。サミット全然平気。